どうも皆さんこんにちは、こんばんは、リュウです。今回もデッキ紹介やっていきたいと思います。さあ今回はですね、非常に廃課金仕様となりましたシンクロビートダウンデッキ、こちらをですね皆さんにお見舞いしていきたいと思っております。ですね、何が追加されたかっていうと、セレクションボックスに彼がね、御用ガーディアンさんがですね追加されましてですね、来ました、ついに御用ガーディアン。まあちょっとエラッタかかっちゃってるんで、その全盛期ほどの強さはないんですけども、やっぱ十分ですね、6シンクロで2800っていう打点、そして相手モンスターを戦闘で破壊すると相手モンスターを守備表示でパクれるっていう、まあまあ墓地利用とかをね許さないっていう、これが強い。ただしこれね、チューナー、地属性チューナープラスチューナー以外のモンスターっていうね、ちょっとめんどくせえなんか縛りがついちゃってるんで、エラ高かっちゃって。なので、この、まあ、条件で、まあ、どうやって、じゃあ、御用ガーディアンを活躍させるかと。結局ね、芽吹けが一番強い。芽吹けが一番強い。これなんでかっていうと、エンジェルトランペッターっていう最強の、レベル4のチューナー、植物族が出たんで、前のパックでね。だから、このエンジェルトランペッターを召喚するだけで手札1枚から6シンクロができると。持続性チューナーだし、こいつが。だからもちろんこれが出るよ。でね、もう一個ね強いのいるんですよね、これ、ナチュルパルキオン。まあこれ出しどこちょっと難しいんだけど、持続性チューナーとチューナー以下の持続性っていうね、あのちょっと縛りがきつい、シンクロ召喚条件で、出すシンクロモンスターなんですが、トラップカードが発動した時に墓地のカードを2枚除外すると無効にできますと。だからトラップカードメタができるんですよね、一応墓地にカードがないといけないけど。なんでナチュルパルキオンと、まあ御用ガーディアン、まあ、または、ブリューナクとかこの辺のデーモン将来とかね、この辺の6シンクロモンスターを簡単にポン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 と出せる、そういうデッキとなってます。で、ね、一番やっぱりその問題なのは打点面。こういうモンスターたちって、まあ、そうは言っても打点が低い、2500とか2300とかだから、だから打点面を補助しないといけないということで、イージーチューニング、めぐる、あとそれからこれね、清掃、まあ、清掃は金底対策にもなるし、相手の打点ダウンするっていう、まあ、打点面補助もできるんで、まあ、両方の役割が強いかなと。で、あとはですね、底なしカナディアはもうちょっと積みたいんだけどね、枠がないくて、まあ、この辺の裏側にするカードで、まあ、環境を目立っていく、例えば BF とか、まあ、相手のシンクロモンスターとかね、あれ、呼吸突とか。そういうもんですかね。で、打点使勝つためには分断ないと無理だから、まあ、分断の壁と、あとね、やっぱね、相手の初動を止めるっていう意味でこれ強いっすわ。デモンズチェーン、デモンズチェーンやっぱ強い。効果を無効にするっていうのはめっちゃ強いわ、あの表側表示のモンスターのね。なので、デモンズチェーン3積みということでございます。またすごい URSR の量だけどね、今回も。はい、ということで、あ、ちょ、チューナーモンスターがね、すごい少ないのはなんでかっていうと、結局、チューナー引けないっていう問題が発生するんだけど、このデッキってチューナー1枚引いて、あと残り魔法トラップカードっていう組み合わせが一番強いんですよ。だからそれを極限まで求めた、構築となってます。モンスターが引けなくて負けるっていうパターンももちろんあります。これはもうね、しょうがない。それはもうね、自分の運命力がなかったと。7枚とか8枚にするとね、モンスターばっか組んだよね。モンスターばっか来ても意味ないから、このデッキって魔法トラップカードでそのシンクロモンスターを守っていくっていうデッキなんで、はい、ということでございますので、早速ね、御用ガーディアンの御用だしていきましょう。デュエルスタンバイ。さあ、お相手の方、闇遊戯選手、よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。闇遊戯、最近さ、ロマン求めてなんかさ、ブラックマジシャンっていうパターンもあるからさ、なんか一概にはなんかその召喚獣じゃなくなってきてるからさ、あれだよね、あの叩きづらくなったよねまた闇遊戯かよっていうことはね、あ、ほら、こういうパターンあるから、こういうパターンあるから、ロットね、杖、強いけど、めっちゃ強いんだけど、シンプルに強い。それはそれに関してはシンプルに強い、シンプルな強さ持ってるわ。これね、結局ね、ロット何、魔導陣っていう流れがなんか全く消費しないんで、カードを。クソ、あ、でもあれ弱いわ、今のところ弱いわ、今のところ弱いが、チェーンめっちゃある、チェーンめっちゃある、まあ、ちょ、とりあえずエンジェルトランペッター召喚しよう。で、ダークバーチャル蘇生いいっすか、自分バーチャル蘇生いいっすか。これで、これワン、これ分かれてあったらここ除外してくるよ。あ、分かれてな、
分かれてたわ、これ分かれてた。まあ清掃を握っといてよかったって話だ。これで、ブラックマジシャン出てきて、でブラックマジシャンの効果で黒の魔導陣の効果が発動して、なんかカードを1枚除外するよって言ってくるんですよ。そこにチェーンするんですよ。私は魔導陣いいよ、 OK。 で清掃効果でこれ除外させない。よし、このモンスターはこのターン終了時まで魔法ドラップカードの効果受けない。よし強い。OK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 。 え、もうチェーンないか。なるほど、これは御用じゃないか、これは御用だろ、これは御用臭い。レベル4エンジェルトランペッターを、レベル2ダークバージャーニーチューニング、観覧シンク乗り越えて見せてやろうか男行き、チェックの召喚、あー出会い御用ガーディアン。よしよし、あいつもらおう、あいつもらおう。これどっちだどっちだどっちも同じか、こっちだ、ダペンだけから、こっちだ、いけ御用ガーディアンの効果。よっしゃ、ブラックマジシャンはいただいた、ターン終了だ、ブラックマジシャンはいただいた。よしいいぞ、御用ガーディアンでブラックマジシャンは俺様のものだ。ちょ、魔法トラップカードの無効にされるっていうことだけは、覚えておきましょう。さあ、なかなかいい盤面じゃないか、なかなか強いモンスターをいただいてしまったような攻撃巨人なんだ。エネコン、え、マジやばい、何、あーなるほど、そっち、あ、やばい来た、これあれだ、これは使う必要性、これ無効にされるから意味ないからないわ。これ来た、ブラックマジシャン争奪戦だ、これこれブラックマジシャン争奪戦。御用の応酬来た、御用の応酬だ、これやばい、ブラックマジシャンやばい、すごい、これなんだこの展開、すごい展開だ、御用の応酬だ、ブラックマジシャン争奪戦だ、争奪戦だこれやばい、これブラックマジシャンだらけの運動会。これはジャンクシンクの召喚ですね、ジャンクシンクの召喚し、ジャンクシンクの効果、墓地のダークバージャーを釣り上げていくぜ。そしてレベル2ダークバージャーに、レベル3ジャンクシンクロもチューニング、あまたの敵を滅するハージャの光、その化身が今ここに、シンクロ召喚レベル5幻想の守護者アルバレス、シャー、いくぜ、カードを1枚セット、バトルアブソリュートバーニングショット、シャー、御用だ御用だ、ブラックマジシャンはいただいた。よし来た、これブラックマジシャン争奪戦来た、これやばい、これなんだこの展開、神か、神ゲーだこれ、あー神ゲーだ、神ゲーだこのゲーム。さあお相手の方、カイバー社長よろしくお願いします。スカウターマンですね、スカウターマンデュエルスタンバイ。さあ私の戦闘力を測ってみなさい、私の戦闘力は53万です、行きなさいバーボンさん、ドドリアさん、ブルーアイズか、なるほどブルーアイズ、その時光るの何これ、合法、ジャンクシンクの召喚、ジャンクシンクの効果、ダークバーチャー蘇生したい、はい蘇生できる、なるほど、これはですね、これちょっと難しいです、こうですかね、いけ、あちょっと召喚工場忘れた、どうだっけ、ちょっともう間に合わない。やべ、カンペを見て召喚工場を言ってることがバレるぜ。カードをこれ難しいな、こうか、こうしてでこうか、こうだな、よしいいだろう、あれなんだろうな、誤報とか、まあ、銀幕とか、まあ、そっち系かな、まあ、ずっとチェーンがあるんで、あーなるほど、これはねやばいな、普通に殴られるのやばい。シンプルにこれ2枚しかないとやばいか、こうするしかないわ、800800、1600下がった、1500、 OK、 それなんだろう、あ誤報か、 OK、 誤報か穴か、じゃあ穴しかないか、これはねシンクロモンスターはもうね、もう1でもね守り続けないといけないんですよ、1でも守る、シンクロモンスターが1でもね、デモンズチェーン、OK、デモンズチェーン
突破できないな。2500の守備力突破できないな。これが弱いんだよな。これ御用とかだったらめっちゃ強いんだけどね。ブルーアイズパクるっていう動きに行くから。アセットか、それは太鼓だかな、多分太鼓だと思うんですよね。で、イージーチューニング、イージーチューニングが強いな。イージーチューニングすっか、イージーチューニングすっか。1300打点上げる。あ、それは強いね、普通に。それはね、普通に強いわ。これちょっとイージーチューニングしよう。アルマレスの攻撃にダメージステップ、イージーチューニング発動。墓地のチューナモンスターをゲームから除外し、1300ポイントアルマレスの攻撃力アップ。パーフェクトバーニングショット、ターン終了。さあ、あとはあの太鼓を警戒しながら立ち回ればいい、多分いける。ここね、ブリューなく意味ないから、ですね、何がいいんだ、御用ガーディアンだ、御用ガーディアン、エンジェルトランペッター、エンジェルトランペッターであいつ太鼓の白石持ってくれば効果発動できない、多分パクればいける。来た、神来た。で、分かった、これで御用ガーディアンデッキトップ、エンジェルトランペッター引くじゃん。で、あー、ターンしろ、 OK。 で、トランペッター引くじゃん、トランペッター引くじゃん、これはぁ、ふざけんなよ。デモンズチェーンセットしていくしかないか、これは逮捕だ。だからエンジェルトランペッター引くじゃん、で、御用ガーディアン出すじゃん、で、御用ガーディアンであいつパクんじゃん、レベル1のチューナーを、で、チューナーパクって、で、チューナーとご、あれもですね、もう一回6シンクしよう。いやー弱い、いやー弱い、無限に弱い、無限に弱い。やばい、そろそろ相手の手とかやばい、やばいか、そろそろ来るか、コスモブレインからのなんか展開みたいなパターン来るか、まだ来ないか。デモンズチェーンは強いと、ちなみにデモンチェーンは強い。でも3600だから別にほっといてもいい感はあるけど、ブルーアイズオルタナがめんどくさいんだよね。オルタナってさ、スキル出てくるからさ、スキルで、あー、移行は強いわ、攻撃できなくさせるっていうパターンね、ブルーアイズを取って。なるほど、合法あんのか、合法あるくせえな。清掃使うか、これ攻撃できなくさせるっていう効果を逆に無効にする。よし、これでこのターン、このモンスターは他の魔法トラップカードの効果を受けないぜ。で、あー、コスモブレイン来た。コスブレはさすがにこれデモチェするか、デモチェした方がそうだな、デモチェして無効にしていこう。で、1500に戻れ、お前は。よし、強い。強い、よし、強いぞ、よし、強い。え、あ、そういうソリッド、すげえカード入ってんの、おい。ソリッドドラゴンはなんか表側のカードの方が無効にするのか。で、魔法トラップが発動したら、こいつ戻して、デッキからブルーアイズを特殊感ですね。まあ別に無効になるぐらいだったらいいんじゃない。セットはやめて、セット怖いからやめようよ、セットは怖いからやめよう、マジか。セットは怖いけど、まあ、霊竜出てくるのかブルーアイズ出てくるのか知らないけど、ただ結局3600というアルマレスはいるから、まだ。いや、イージーチューニング結構強いぞ。これは、まあ、裏か。裏だな。デモンズチェーン裏だな。で、デモンズチェーンここだな。で、ここ向こうだな。ここで攻撃できるさせよう。ソリッドは意味ねえもんな。ソリッド逃げるから意味ねえから、まあ、白く入れた。よし、これで、無限に、陰キャすぎないこれ。これなんか戦法的に言うとさ、すごい陰キャなんだけど、やってることが。ブルーアイズ出てきた、ブルーアイズ出てくるが、ブルーアイズ出てくるが、打点は超えてはいないが、オッケーで、あれは、ジャンクシンクの意味がない。いやー、エンジェルトランペッタなんだって。何してんだ、トランペッタ。何してんだ。とりあえず、これはね、なんだっけ、オルタラになられる、必要性があるんで、必要性？オルタラになられる危険性があるんで、マジでブルーアイズはどうにかしないといけない。ドゲンカせんといかん、ブルーアイズは。もう出てきたブルーアイズは全部ドゲンカする。いいだろ。え、これさ、リリースもできねえよな、レイユって。ポカポカあってっから。いけるぞ。あ、リリースはできんのか、マジか。デモンズチェーン、お前、それできんのか。落とすしかねえ、落ちろ。くっそ、あー、心折った、心折っていく。ガチ陰キャ戦法。さあ、お相手の方、スカウター多いな進化した最強ドラゴン。まだ殺意タッケスキル使ってんなお前。でジャンクシンクロの召喚し、ジャンクシンクロの効果発動、墓地のダークバージャーを釣り上げるぜ。そしてレベル2ダークバージャーに、レベル3ジャンクシンクロボチューニング、いくぞユーサー。マジでブルーの回来ないかな、ブルーの早く。でもブルーのさ、
いや俺ちょっと思ったんですけど、ブルーノ来てもフィールド足りなくねって話あるよ。多分ねブルーノとかがアクセルチンクロとか持ってくるんだよ概念を、おそらくね。多分だけど、あのテックジーナス、ワンダーマジシャンとか持ってくるんだけど、持ってくるんだけど多分ねフィールド足りないっていう問題がある。多分だけど三幕ではね調和の方策強いな。あーや太鼓強え強えよ、それシンプル強いんだよその動き。極小やめろよ、ちょまあおもんな、ちょっとイージーチューニングだけしとっか。いやでもこれさ融合される、これこうするハリケーンとかいうか、なんでこれ、これ禁止しようよ、これ禁止しようぜこのカード。これこれマジでやばいって、やばいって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 、ちょっとそれまっ、そこまでにしよう、そこまでにしてマジでお願い、融合しないで、お願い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 だから。いやブルーアイズはめっちゃ揃った、うーわーそーマジこれエモいんだけど、ハリケーンからのさアルティメットとかマジでやってることエモすぎない、マジエモーショナルワンキルじゃんこれ、ふざけんなよ、何が会話だよ、誰だよこいつ、誰だよこのスカウター助けてるおじさん、ふざけんなよ、何がおもろい、何がおもろいねん、はなんだよこのゲーム。はなんだこのゲーム、神ゲーだわ。